あのさ、みんなうんこうんこ言い過ぎないお願い。もう絶対あのさ、初めましての人も今日絶対多いと思うわけ。うんこせいやと思われるから、もっと静かにしといてくれる。本当に草草草じゃないのよ。本当に草じゃないんです。どうもつむぎりさです、本日も始まりました、つむぎりさの大人レディーになりたくて、大人レディーになりたい。もう26歳になるんです。そして見た、お洋服も新しくなりました。なんかね、スタッフさんにね、おねだりしたら買ってくれました。ありがとうございます。ゾゾです。さあ、この番組は私つむぎりさが大人のレディを目指しまして、様々な企画に挑戦する、普段とは違ったつむぎりさがおそらく見れるであろう番組でございます。なので視聴者の皆様も大人の目線で温かくご視聴ください。また YouTube では前半放送のみとなっております。最後までご覧になりたい方はよろしければチャリーン、よろしくお願いいたします。さあ、ということで先月はたくさんのお便りを読んで父の日があったということで、みんなのお父さん紹介もしました。みんな見てくれましたか？父の日でしたね。いろんなパピーがいましたけれども、みんなパピーしてる？さあ、早速ではございますけれども、本日はつむぎの誕生日スペシャルということで、ゲストお二人を呼んでおります。みけさんとひなきちゃんです。どうぞ。はい、みなさんこんつむは伊沢美香子です。お願いします。お願いします。はい、皆さんこんつむは矢野ひなぎです。よろしくお願いいたします。お願いします。本当に嬉しい。本当に嬉しい。ありがとう。本当に嬉しい。ありがとう。こちらこそ。本当にこんな素敵な誕生日会になって私はすごく嬉しいです。何がおかしいんでしょうか。私はいいね。リサちゃんはなんかこう打ち合わせと全く何も変わらないね。大変ですわ。いや、あのコメントには触れないんだろうなと思ったら、結構一番触れるし。だって言い過ぎなんだもん、みんな。でも毎日するものだから別に恥ずかしいものとは思っていない。そうだね、うん、そうだね。確かにね。そうですよ。触れるからいけないんだろうなって思いながらも見ていたよ。逆に触れるからね。あ、そのうんこじゃないんですけど、ローストビーフが今回あの食べづらいわ。番組がご用意いたしましたので、ぜひ食べてください。今あんなに美味しそうに見えてたのに。よぎるよぎる。食べたら全部それになりますから大丈夫です、大丈夫です。ぜひ食べながら、あのジュースなんかもあったりしますので、食しながらやっていきましょう。自由だね。いいね、自由だね。全然自由です、大丈夫です、はい、ということで早速ですけれども、まずはね、やっぱり普通おたなんかを喋りながら私たちどんな関係だっていうところをね、皆さんにお伝えしていきたいと思いますよ、うん、行きましょう。まずいただきました、ワン武田さん、ありがとうございます。つむつむゲストのみけさん、ひなきさん、こんつむは、こんつむは、まずはつむつむ26歳のお誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。26でございますよ。また大人レディに一歩近づきましたねと言いたいところなのですが、番組が永遠に終わってほしくないので、上半期では3歩ほど下がっていただけると幸いです。なるほど。誕生日といえば、僕は毎年バンドメンバーからサプライズでお祝いしてくれるのですが、ハッピー系のものから狂気系のものまで実にバラエティに富んだ祝い方をしています。ここ最近で特に印象に残っているのは、仕事から帰って開けたクローゼットの中が大量の風船で埋め尽くされていたことです。大変ね。そこでお三方に質問です。これまでに特に印象に残っているお誕生日のエピソードがあれば、ぜひ教えていただきたいです。暑い日が続いておりますので、皆様これからもお体には十分気をつけて、いつも元気なお姿見れるのをお楽しみにしております。それではいよいよお誕生日会を。素敵だからね。3人の関係性はまあ後ででいいか。じゃあとりあえず皆様はどんな誕生日を過ごしてきましたか？どうだろう。なんか私はなんか高校の頃とかはなんかこう仲良かった3人組、私とあと2人で合わせて3人組がいて、その3人でね、ずっとお祝いし合ってたんだけど、素敵。そう、なんかこう1年生の時からこう1人目祝って、2人目祝って、3人目ってどんどんこうエスカレートしていって、なんかすごいね、個性的な誕生日を祝ってたね。なんか例えば、なんかこう駅で今日遊ぼうって言って集合して、行ったらもういきなりカメラ回ってて、今日はまるまるちゃんの誕生日ですねということで、今日一日カメラを回してあなたの PV を撮ってあげますみたいな感じで、一瞬 PV 撮ったりとか、誕生日 PV? 誕生日 PV で後日曲に合わせて編集して送ったりとか、初めて聞いちゃう。あと私の誕生日の時はなんか私に向けた漫才を作ってくれて、
そう朝の会が始まる前にその教室の前のところに、はいどうもって2人が出てきて、私をネタにした漫才を披露してくれたとか、元気いっぱい、なんかいろいろやったなーって。そうお笑いめっちゃ好きですもんね、みけさん。そうだから私に多分ネタをプレゼントしてくれたりとか、すごいあったかな。ハイレベルだ、ハイレベルだって、ハイレベルすぎて、あとがちょっとね、そんなエピソードないけど、そうだよね、聞いとけばよかった、ね、でもほら遅かった、気持ちだから気持ちだから言ってるよ、みなき、なんか余計喋りにくいな怖いよじゃあそれこそね、みーたち同い年なんですよ。あ、そうそうなんです、同じ96年生まれなんですけれども、私はまだ25歳でね、誕生日が結構それこそ遅いというか3月なので、だいたいみんな春休み中なんですよ。かわいそう。そうだからだいたい祝ってもらえないんですけど、だから余計に私の思い出は家族とこうなんかいいね、そうディズニーにそれこそ行ったりとか、そういう思い出が強くて、家族いい、そう、一番思い出にあるっていうのは一番最近なんですけど、あの誕生日の日に声優アワードの新人女優賞の発表があって、なんかそんなことが重なるってなかなかないじゃないですか。だからそれはやっぱり印象に残ってるなって。それはすごい、いいな、おめでたいことが重なって、そう重なって、最高だわよ、嬉しかったやっぱり。あのトロフィーは今どこにあるの？今事務所に確か飾っていただいております。そうなんだ、素敵な話やね、めっちゃめでたい、めでたい、それは本当にいい誕生日、おめでとうございます。リサちゃんは？海はなんか沖縄はオープンだから何でもありなんですよ。だから3年間高校が一番激しかったんですけど、3年の中で一番激しかったのが2年生の時、なんか学校に制服で来て、で普通にお昼になって中庭でご飯食べてたら、ハッピーバースデーって言って、なんか9人ぐらいからこう炭酸ジュースを頭からバーッ、白いのブラウス、コーラとかも全然あったから、もうバシバシ髪の毛も、だって午後の授業あるんで、あるから一旦トイレ行って、トイレから水のホースも流してホースでそれは祝われているのかやっぱり体育着着て午後の授業受けるっていう普通に欲しいそのジュースを、綺麗にすごいシャワシャワしていた、シャワシャワして9人ぐらいに炭酸かけるほんと大変、そんな感じ。でもだからすぐ乾きますよ、沖縄だから。そうなんだ、ちゃんとこうやってトイレでこうやってあ、コメントいいこと来てるよ。何？辛い学生時代でしたね保証されてんじゃん、ちょっといじめちゃって優しいよ、コメントごめんね、もそんな沖縄はそんな感じです、どこもかしこも、はい、大丈夫かな大丈夫、ぜひ面相れよさあ、お次、これなんかみんなのこと聞く質問は後ほど、じゃあ順番通りに行きましょう、はい、ケロビンさんからいただきました、ありがとうございます。すごい全部英語、つむつむフィリピンからお誕生日おめでとうございます。そういうこと、日本ローマ字でめっちゃ一生懸命書いてくれてる、日本語しか話せないのでローマ字で書いていますが、日本語しか話せないのでローマ字で書いていますが、あ、日本語の読み書きができません。あ、そういうことか、話せるけど打てないからローマ字で一生懸命送ってくれてるんだ。なるほど、はい、ありがとうございます。日本語の書き方と読み方を学ぶために私に何をおすすめしたか、そして私の誕生日も7月17日です。おめでとうございます、ハッピーバースデー。日本語が上手くなるために何かおすすめはあるかってことか。難しいね、どうするよ、でもめちゃめちゃもう日本語できてるじゃない、ね、もうローマ字でちゃんと日本文できてるから、あなたも日本人ですよ、もう大丈夫だよ、胸張っていこうあなたは、どうかな、どうだろう、なんだろうね、難しいね、うん、日本語が上手くなるためにおすすめは何かありますかということですが、うまく、なんだろう、でもとりあえず
ひらがなを覚えれるなら、うん、絵本とかがやっぱ確かに入門なのかな。なるほどね。ひらがなからまずは始めてみて。そうか、ミカさんおしゃべりしてあげたらどうですか、キャルミさん。タイマンで。タイマン。おしゃべり。おしゃべり。告知集合ね。おしゃべりしましょう。直接指導だ。そう、素敵な。それが一番いい。じゃあ私に会いに来てください。素敵。ミケさんのイベントにぜひ。個人的に。めっちゃタイマンで腐ってる。どこがいいですかね。エビスとかでいいですか。エビス。いいですね。今日エビスっぽいですもんね。はい。じゃあルノアールかなんかで、はい、日本語勉強しましょう。一緒にどんなイベントなんですか。本当に大変、頑張ってください日本語。さあということでお次、ナティコさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。つむちゃん、こんつむは、こんつむは、暑い日が続きますがいかがお過ごしでしょうか。今月はつむちゃんのお誕生日がありますね。なんと26歳になられるわけですが、ずっと気になっていたことがあったのでメールさせていただきました。つむちゃんのインスタのプロフィール欄、リサつむぎ24ボイスアクターとなっているものです。お誕生日を迎えられた暁にはどうか年齢を更新してもらいます。今かと更新される日を楽しみに。やっぱ見てんのか、みんなサボヨモだ。絶対覚えてないと思って。みんな気づいてるもんだぞこれ。なんか別に更新しなくてもわからんかと思って、ずっと24歳なんで。自覚はあったんだ。自覚はあった。なんか そこに年齢入れる人あんまいなくない、うん、あ、じゃあ消せばいいのか。うん、消します。なんか1994とかならわかるけどさ、うん、かっこ24。あのモーニング娘システム、ね、確かに。今年は24ですみたいな。あの消します。消します。更新はしません。消します。なるほどね。ありがとうございました。さてつむぎさん、伊沢さん、矢野さん、こんつむは。こんつむは。つむぎさん、2日前ですがお誕生日おめでとうございます。え、びっくりした。私誕生日も過ぎたのかと思った。でも2日前ってなってる。違うんで、2日後なんですねこれがまた。去年の集いやばかいバースデーパーティーがもう1年前なんて、時が経つのはあっという間です。26歳ということはもう立派な大人のレディーですね。そうなんです。26歳はつむ年とも読めるので、この1年間のつむぎさんはつむ年のつむつむと言えますね。つむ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 、つむぎさんにとって良い1年になることを祈っております。さて、まもなくつむ年になるつむぎさんに質問です。つむぎさんにとってつむ年はどんな1年にしたいですか。目標などありましたら教えていただきたいです。皆様、今年の抱負とかはありました。抱負。急に来た。今年の抱負聞いてる。です。今年の抱負とかはありますか。健康に生きる。あ、じゃあそれだわ。健康に生きる大事ですね。ミケシャンは、なんだろう、忘れちゃった。忘れちゃった。いや、健康は大事、本当に大事ですよ。資本ですからね、うん、体がなくなったらもう終わりですから。ね、リサちゃんは26歳新たに迎えて、だって20代も折り返し、うん、になるわけじゃん。確かにね、より大人らしくなっていくわけでしょ。そろそろちゃんとしようねっていう気持ちはありますよね。なんで笑ってるんですかね。びっくりしちゃうんだけど、大丈夫。なんかもう、うん、そろそろいけると思います。26歳。おー、なるほど。そろそろいけると思う。手応えあり。手応えありますよ。いけそうだなみたいな。大丈夫です。じゃないのよ。でもほら、もう我々も26じゃない。無理そうって言われてる。無理そう。無理そうって言われてる。無理そう。でもさ、何かアドバイスはありますか。だって私どちらかというと年下なのよ。あ、そうか。先にね、早まるだもんね。そうだよね。聞いておきたいですよね。本当に。大人とは、大人とは、はあ、大人と。でもなんかさ、一周回って逆に自分らしくいることが大人じゃないっていう気もするけど、わかんない。どうだろうね。染みた今。じゃあこのままでいいんですかね。じゃあそういうことになっちゃうね。じゃあそのままで今年も1年間、今年26歳も健康で変わらない私をお届けしていきたいと思います。そうだよ。だって現状維持していくっていうのがこれから逆に難しくなっていくからさ。確かに。置いていくわけだから。間違いない。今のリサちゃんで居続けるっていうのは逆に難しいかもしれない。確かにキープですね。これをキープしていきたいと思います。現状維持でいいね。現状維持。26歳現状維持。ありがとうございます。さあ、現状維持
決まったところで、一旦こちらはおしまいと、お便りありがとうございました。さあ、ということでお待たせいたしました。ここからはコーナーをお届けしたいと思います。題して懐かしの一面を教えて。さあ、そんなこんなで昔の懐かしい一面についてお話ししていくというコーナーになっております。それではまずテーマをご発表したいと思います。はい、最初のテーマはこちらです。あの完璧に気づくかな、リサちゃんは。そもそもさ、お三方の関係性は、あ、そこからまずは最初喋っていく。あ、お待たせしました。ね、はい、私たちはソニーミュージックアーティストでした。私たちはまだまだ現在進行形の2人は勝手に首切らないでください。現役生、現役生、対象で言い方、言い方難しい。5年前か、そんなになるか。4年、5年前くらいまでちょっとソニーでお世話になっていて、その時のお世話になっていた先輩方です。そっか、そうだね、です。一緒に切磋琢磨していたね。そうですね、本当にお世話になった先輩方なんですけれども、そんな3名のそんな関係性があるお3名方なんですけれども、ちょっとまずはこちらのテーマでちょっといろいろ深掘りしていきたいなと思います。最初のテーマこちらです。お互いの第一印象は、というところからまずはちょっと始まっていこうかなと思います。けど、わかっ、もうすごい昔だもんね。初めまして、それこそもっと遡るから5年以上前、5年以上前になりますよね。もう当時の、なんだろう、第一印象、別に当時共演してたとか、みんなで頻繁に集まってたとかって感じでもなかったけど、でもかといって知らない中でもなかったもんね。私はこれかな。そうだな、だからむしろなんか事務所変わってからの方が、アサルトリリーっていうね、作品で一緒したりとか、あとガブリールドロップアウトでね、ちょこっと一緒だったりとかあったけど、確かにな、改めて。そうだな、リサちゃんは私とひなきちゃんと2人の印象ってこと？うんです。なるほど、なるほどね。これかな、私もこれかな。はい、できました。はい、はい、どうしよう、じゃあかけた方からいきますか。じゃあミケさんの私の第一印象。はい、うん、なんかまあ細かいことはあんま覚えてなかったんですけど、こう会った時の情景を思い出して、はってこう私の中でなんかこう再現したら、あ、この衝撃が走ったなっていうのがありました。うん、この子食べる、売れそう。例えばじゃあ何々ちゃんはどんな感じでやったんですかとか参考でこう勉強がてらお互い聞いたりとか当時結構してたんだけど、こう聞いたら、ああ、もうこれ正解だっていうか、いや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 、すっごいキャラにハマってるし、個性もあるし、お芝居上手だなと思って、私はうれそうって思ってた。いや、なんで笑うねんって。わかんない、私もなんで笑ってんだろう、自分でわかんない。でもほっこりしました、ありがとうございます。何何何この話のおうちほっこりなの、おちほっこりなの。でも嬉しいです、めちゃめちゃ。そんな、ありがとうございます。もったいない言葉を思い出したら同じ気持ちになった。多分リサちゃんに初めて会ったらまたこう思うだろうな。本当ですよ、本当だ。
もうまだもっとありがとうございます、ありがとうございます。アメリカンジョークって聞かれてもう誰も信じてないね。僕はこう思ったらさ、入れそうダメだ、これ以上深掘りすると本当どうぞ回っちゃうから、どうしようや。書きましたよ。あ、じゃあひなきちゃんの私への第一印象、はい、こちらです。はい、英語喋れるらしい人ねえ、これがみんならしい、初めてとかなんかこの人が喋れそう喋れてる、この人がそうらしいな、英語喋れるらしい人。でもほら、会ったことない時ってさ、その情報だけでさ、この人はこういう子らしいよって、確かにね、そうらしいんだなって、そうリアルな第一印象って、会っても別に英語で喋らないじゃない突然ハローとか言ってやばいよ、喋れそうとかじゃなくて、らしいそうなんだぐらい、そういえばそうだったねそうなんだって、もう疲れちゃった疲れちゃった別にそんな変なこと書いてないけどミケさんがもうおかしくなっちゃってるから、もう誰か助けてあげて、もういいな、いやでもリアル、リアルだなそんなもんだよな、まあ、リアルだな、わかりやすい第一印象、やっぱね覚えてないからこれぐらいしか、うん、ね、私も第一印象っていう聞かれて難しくて、か当時やっぱ印象に残ってた人物像これミケさんがスーパーウルトラハイパーミラクルロマンティック床の目さん長いな、またスクショされそうなこと書くじゃないよ前方がなかったらちょっとさすがに誤解を見せてるかなと思ったら、ちゃんとでスーパーウルトラミラクルハイパーミラクル床の目守りさん、もう当時がやっぱり絶賛放送中で、もうはい、すごい、でも本当に尊敬して見てましたもう笑うしかない、なんで笑ってるの、もうちょっと説明して、もうちょっと説明して見てましたって言われて、まだそのそういうねアニメがあったのよね、ハルキリドライブというあの作品がございまして、主人公のこのめちゃんという、このめまもりちゃんをね、うん、やらせていただいてたんです。そうね、だから本当に当時もう星でもう本当に所属してて、だからテープオーディションとかって結構その当時所属していた人こう一緒に同時に撮るみたいな、そうだね、でお互いのそのテープオーディションのお芝居を聞き合って勉強するみたいな感じのやつが多かったんですけど、うん、これがテレビで見る伊沢さんだという感じでずっと見てました。じゃあ私は、あ、この子売れそう。時を同じくしてパコーンって思ってた。いやもう当時だから本当にザ声優さんみたいな、もう本当に実際にやっぱテレビをつければあの演じてるミケさんのお芝居も見れたわけですし、やっぱりミケさんのちょっとロリっぽいお芝居がすごく大好きで、自分には絶対できないようなそういうお芝居を本当等身大のお芝居ですごいされてるの、オーディションの時とかのドンピシャでやられてるの見ててめっちゃふむふむって勉強してました。あ、嬉しい。なんで笑うの？なんで笑うの？私変なこと言って。これ今日のこの曲。この曲が何だ？この曲。あ、消しなさい。この曲も大好きです。スーパーウルトラめっちゃいい曲なんで聴いてください。はい。で、ミケ、あ、ミケさんじゃん。なんかあのそれこそ私があの入る前からあの所属されていたのでもう先輩なんですけれども、なんか先輩だったんですけども本当になんか同い年ってこともあって、すごくなんかよくしてくれていろいろと教えてくれたりとか、それこそご飯にね一緒に当時行ってたりとかもしたんですけども、ひなきちゃんの何が素敵って本当に声の透明感、私にはない透明感が本当に素敵で、なんかそのオーディションを聞くたびに、あ、絶対私が受けないだろうあの役をもう難なくこの天使癒しボイスでやられてるのを見て、もう同い年なのに本当にすごいっていうその気持ち、気持ち、ありがとうございます、天使の癒し、同い年、大人とも思っていた時、ひなきちゃんは時同じくしてりさ、うん、ちゃんに対して英語喋れるらしい、ね、更新してそんな第一印象思ってるね、あ、この人英語できるらしい人だ温度差よ第一印象だからね、間
そうね、最初ですから。そうですよ、うん、もうね、そんな数年前のことは忘れましたさあ、そんなこんなな一面でございましたけれども、はいはい、お次まだございます、うん、続いてのテーマはこちらです。思い出のエピソードは、うわぁ、思い出のエピソードね、うん、ちょっと消えない、消えないよ、スーパーウルトラ、スーパーウルトラ消えないよ、よいしょ、はい、そうだな、ということで、ちょっともうこれなんか第一問からなんかよくわかんない展開になっちゃったな何がそんなに笑う要素があったのか分からない、みんな普通のことしか言ってないのにね、ほんとね、そうだね、そうだよね、何もいただいてない、そう、これ飲み物もね、すごいスタッフさんがお祝いのために美味しいものをご用意してくださったんですよね、ありがとうございますこれ何ですか、リサちゃんが飲んでるのは、これは白ぶどうです、いいね、白ぶどうと、ひなきちゃんがぶどうジュースと、はい、けさんはアルコール、え勝手にお家にしないでくださいノンアルです、そう、ノンアルシャンパンをいただいております、美味しいです、おしゃれなのね、うん、ありがとうございます、美味、うん、しい、うんうん、さあ、ということで、じゃあ2つ目のテーマを、はい、書いていきましょう、え、まだ発表してない、あ、まだ発表しましたよ、なんか言ってた気がする、言ってるから、思い出のエピソードはって言ってるの、いや、アルコールですよね、絶対それもうコメントでもアルコールって言って書いてる、言わな、私が悪い思い出のエピソードはって、それに対してミキさんさっきコメントしてましたよ、思い出何かなって言って言ってた、もう怖い怖い、もうダメだ、ダメだわ、そうだよね、ちゃんとしよう、ちゃんとしようこれかな、はい、書けました、お、ひなきちゃんできた、うん、やばい、いっぱい書きすぎるとひなきちゃんの場所がなくなるの毎回え、ひなきちゃん、じゃあ発表していく、じゃあ発表しちゃいます、うん、でもさっきも言った、はい、はい、みんなでのテープ収録、うんうんうん、おー、うんうん、私とつむつむは、うん、その事務所にいた時期しかね、うん、やっぱその思い出的には関わりがね、うんうん、結構なかったから、うん、やっぱそこの印象が強いですね、でも確かに実際そのこの3人だと受けるキャラとかも結構違ったかもしれない、だからこそなんかこうお互いにすごく勉強しさせていただいて、うんうん、うん、っていう思い出が、あとなんかすっごい時間かかった記憶がすごかったね、てっぺん超えまくった、そう、もう本当に何人だろう、すごい、何会議室に、そうなんだ、10人とかスタッフさんとかも含めたらもっといっぱいいらっしゃって、ね、なんか普通テープオーディションっていうと、まあ、大体まあ1人と、まあ、マネージャーさんとか撮ってくれる人とこうね撮っていくのが普通なんだけど、うんうんうん、なんか当時はまだこう探り探りだったからね、うん、こう人の演技聞いて勉強したりとか、うんうん、あるいはなんかこう、あれ、まるまるちゃんこの役こんな感じがいいんじゃないとかね、うんうんうん、やりながら柔軟にやってたからね、ちょっとワークショップっぽい感じだったよね、でしたね、雰囲気もね、懐かしいね、なんか青春って感じだね、うん、なんかもう自分がやる頃にはもう疲れて、うん、今からやばいすごい自分の前でちょっとうつらうつらしてそうなってた、私なんかさこうすごいこんな役だなと思ってめっちゃ練習していったらさ、うん、同じ役を受ける子が全然違う、うん、ありました、どっちをどっちでやったらいいんだろう、確かにありました、いろんな正解が、そう、マネージャーさんの正解とかいろんなのがあって、逆にこんがらがっちゃうし、そうそう、してるうちに分かんなくなったりとか、でもそれもそれでいい経験だったね、いい経験だった、ありがたかった、ありがたき思い出もありますけれども、みけさんはどうですか、いきますか、じゃあ私は、はい、これです、うん、リサちゃんとの思い出、なんか、うん、いっぱいあったはずなんですけど、うんうん、なんか笑いすぎて何も覚えてなくて、うん、ねえ全然出てこなかったんで、うんうん、一番最近あったことを書きました、うん、はい、これ今年の夏はおそろっぴのワンピースです、どういうことだ本当に何もエピソードがなくて悲しいよ、それはなんかあったと思うんだけど、全然思い出せなくて、思い出して思い出せなくて、うん、一番最後にリサちゃんと会った時の会話です、これは、うん、はい、会話なんですね、うん、なんかね、
ビジュアル撮影の時が私の時間の次がリサちゃんで、ですれ違った時に着てたワンピースが、あ、これ私も今年買ったよってなって、私もこれどこのブランドですよねみたいになって、同じだねバイバイって言ってバイバイしちゃった。そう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 、ありましたね、めっちゃ良かったね、バイバイって感じで。ありましたね、やったやつだから。届きました、その。あ、届いた届いた。予約してるのに一生届かないってなんか悲しんでて、私が、何月だろう、4月ぐらいの段階で店舗で見て可愛いと思ったら、もう在庫ないんですって言われて、ネットならありますって言ってネットで予約注文して、でその注文が届くの待ってる間にリサちゃんが来てて、あ、この間お店で買いましたみたいな感じで、私予約したのに抜かされてる。私の言うのにひどくて、あ、そうです、買いました、外人じゃないですか。もう買いましたって感じで、だから運で受ければお揃いで着れるかもね、着れますねっていうお話を。結局一緒には着て、もうない、今後ですな。うん、買い物今気に入ってて2日に1遍ぐらい着てる。めっちゃ着てるじゃん。めっちゃ着てるじゃないですか。着ればお揃っぴだね。はい、お揃っぴなワンピースが出たところで、はいはいはい、行けた。前世今世来世猫のコラシャの神。ひなきちゃんはあの日のパスタの味は忘れない。何それ。マジもうミケさんは、多分ミケさんは人じゃないです。あのミケさんは猫ちゃんなんです。もうずっと猫の話をして、もうずっと猫のアカウントを紹介してきてくれて、もうずっとニャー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 言ってる。もうほんとニャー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 だからニャーだと思ってて、わかる。でニャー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 はコラシャをよく作るんですね。もう本当に人様の顔でいろいろもう文字を入れて。ねえ、あれさ、みんなにも見せたい。どれ、あの画像どれですか。あの、なんだっけ、これの顔。なんか出せますかね。出せない。あとで、じゃあ休憩の時にスタッフさんに画像をどうにかお送りして、有料会員の人だったみたいな。ちょっとね、チャリンチャリンしていただいた方に。いや、そうなんですよ。私あの顔に出ちまうんですね、いろいろ思ってることが。で、なんか次の段取りなんだっけなって時に、いつも結構こうかっこいい、あのそれこそ安藤たずさんの役を舞台上でやってる時に、次なんだっけなんだっけなってちょっとこういう感じの顔してたら、それをね無断で保存をし、文字を上からあれ次のなんだっけ、次の段取りなんだっけなんだっけっていうのをグループラインにポンってしてるんですよ。本当にだからコラシャの神です。神だったんだ。神です。神です。でひなきちゃん、私めっちゃ覚えとって、最後にご飯に行った時がルミネのパスタ屋さんだったの。ルミネだっけ。そう、ルミネ。覚えてない、覚えてないかも。ルミネじゃないかな、新宿ミロードかな。もうになりちゃん、新宿の赤いところのなんか上の方にあるパスタ屋さんで一緒にパスタを食べた味が私は忘れられません。何パスタ食べてた。え、これテーマ思い出のエピソードで合ってるよね。そんな二人とも曖昧なのにそのカードを切ってきたの。じゃあさっきどこだっけ、何食べてたっけって。でも最後に会ったのが本当パスタだったんですよ、その日の。パスタ食べてデザートも食べとった。アリバイ聞いてんのこれ。最後に会ったのはパスタ屋で。食べておりました。だからそれ本当にだからそれ以来だから本当に3年ぶり、本当に何年か、そうなんだ、ぶりとかですかね。でもアサルトリリーにはいらっしゃるものね。あ、そうそうなの、ゲーム見せていただいて、ラスバレでご一緒してて、そうなんですよ。そんなつながりもありますけれども、思い出話は以上ですかね。え、あと最近だと私はリサちゃんが腰痛になったっていうのはすごいなんかね、ミキちゃん思い出だよ。いや、思い出なのか。それはそう。でもすごいさ。ねえ、気持ちがわかるんだよね。でもミケさんもミケさんも持ってるから会うとさ、お互いの腰をさ見たがり合って大丈夫、腰最近みたいな、ミケさんも大丈夫ですかとか、最近ね、うがいをしようとしたら行っちゃったんだよ。ミケおいくつの会話してるんだよ。もうそうね、大人レディーな
だもんね。粉レディーにね。ちょっと若くあってほしいけどね。やっぱ健康は大事ですね。そうだよ。みんな健康で。そこに戻ってきた。はい、フラグ回収した。フラグ回収。健康第一でやっていきましょう。ということで以上、はい、懐かしの一面を教えてでした。さあということでこの辺で前半終了のお時間でございます。大丈夫かな。大丈夫大丈夫。お知らせ告知コーナーでございますけれども、皆さんも何かありますか。はい。ツイッターを見てください。あ、はい、私もツイッターを見てください、はい、じゃあ私もツイッターを見てくださいぜひぜひツイッターの方を三者三様見ていただければなと。そうなんですよ、全然消えないんですこれ見ていただければと思います、はい。そして、番組ではツイッターリンク貼ってくれてるスタッフ、ありがとうございます。ぜひぜひ飛んでみてください。放送画面違います、番組でもお便りを募集しております。放送画面上に出ている運営コメントよりお送りください。番組公式ツイッターもありますので、放送画面上の URL よりぜひフォローをよろしくお願いいたします。番組の最新情報をお知らせいたします。番組の感想ご意見をつぶやく際はハッシュタグつむレディでツイートの方よろしくお願いいたします、うん。ということで次回放送は、未定ですけど8月放送予定ですので8月放送予定ですので、ぜひ公式ツイッターの方でお知らせしますのでチェックしていただければなと思います。そしてこの後は10分間ほど休憩に入ります。後半放送はチャンネル放送のみとなりますので、 YouTube でご覧の皆さんはぜひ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 、冒頭はどなたでもご視聴いただけますが途中からチャンネル会員限定放送となりますので、この機会にぜひチャンネル入会よろしくお願いいたします。ということで後半では1プレゼントを守りきれパート1エセ芸術家ニューヨークへ行くにプレゼントを守りきれパート2、海底探検をする予定になっております。それこそミケさんはボドゲがめちゃめちゃお好きで、はい、私の主食ですので主食はボドゲで戦っていきたいと思いますので、ぜひぜひ皆さん後半も見てください、はい。ということで一旦お別れです。バイバイ。またね。バイバイ。